中間線が。見応えありますね。こんな感じで。これは海藻の？こっちも海藻だな。うん。こっちは生えてきてまた海藻になってくるやつで、これが、最初に、賢島で着く京都の行くやつですね。14時50分。だいぶ先じゃない？まだ40分先ですけどね。もう待ち構えておりますよということですね。早く乗れるんだら本当に全然中ね1時間長く乗っ取れるんだら乗っといたぐらいのね効率ですもんね、でまあ言うても賢島駅は何回も来てますからね。もう今更なんだよな。なんか今までで言ったことないところあったっけ。あ、そうや、結局上とかは朝一に来とったから行ったことねえのか。じゃあここで島風で出してるあのメニューとかも食べれるんですね。へえ。ここにコインローカーもあるので、でこの後なんだよな。一応ちょっと顎はなんか見ててみましょうか。あ、そう、なんか初入選するらしいな。で、グッズも売るんだ。へへ。京都行きは、あ、まだ10より50分発のやつ残席あるんだ。へえ。ただダメだ、今回はね、あれなんだ、盆用特急で行かないといけないっていうね。こっちから降りるとまだいろいろとあるんですけどね。でこっちから行くといろんな定期船とかにもね乗れますよってのがあるんでね。そうか、前回は朝一ね、朝の7時とかに来たりとかね、なんかいつも変な時間に来てますもんね、うん、今日は比較的まともな時間ですよね。でもう真ん前が船着き場になってるっていうね、うん、でもこの辺りといえば真珠と、まあ、なかなかね、よし、ちょっとね真珠の1個や10個ぐらい買っておこうかってね、慣れるものではないね、高級真珠ですね、あれですけど、すごいですね。こんなにもあちこちにあると。で、エスパーニャクルーズがあったり、15時30分。遊覧船が15時30分か。こっちは こんな感じで、あ、ぐるっと回るようなあれになっとるんや。さっき言っとった大王の大王岬はこの辺りですもん。大王崎ってどっちだったっけ。こっちの方だよな。うん、大ですからもう全然遠いですからね、うん、全然無理ですからね。そうで、ここ根室の里がこいだろ、遠いんだよな。しかも山道ですからね。でこっちは何時ぐらいですか。あとは一番1周50分。こっちがエスパーニャクルーズ。あ、
数の会社さんがやっとんのね。結構人いるね。よかった、ちゃんと人いるんだな。なんかいつもなんか土平日の真っ昼間とかね、朝の7時とかね、に来とったんでね、全然一人一人いつもいませんでしたけど、よかったよかった。ちゃんと関東観光地感出てますね。こっちは、わ、すごい、結構人いっぱい。こっちがスパニアですね。あ、ちょうど今あれか、船が乗り換えやってるところなんだ。へー、なるほどね。お、なんか跳ねた。ここでなんかやってきた。へー、あ、あれも観光船なんだ。へー、なかなかでも親切だね。親切なんですね。こんなとこ公園あったんだ。へえ。公園。面白いですね。車体か。こんなのこたとこに公園があるの。これ裏城か。これベニシ。あ、これ裏城っぽいね。ちょっと白なってますもんね。で、よいしょ、何してしばらいなら出てた感じかな。え、こんなのぶったところにあるんだ。あ、本当だ、開けてるわ。あ、なんか慰霊碑が立ってる。何、なんだこれは。なんか独特な空間ですね。なんだ